くれてごめん。あよ。元気だよ。ごめんね、これ。大丈夫、大丈夫です。早速行こYouTube。お願いします。う。お願いします。友達のロビンくんです。はい、はじめまして。よろしくお願いします。ロビンです。はい。ね、iHop に来ましたね。はい。そう、iHop ってどういうところかを説明しないといけないけど、なんか、なんだろう、パンケーキメインでやってる、なんかファミレスみたいな感じかな。アメリカのダイナーの、なんかパンケーキとか。そうそうそう。で、そこで、なんか時々やってる、オールウィーケンイートホットケーキをがあって、それで自分は何枚食べられるかっていうのを今日やりたいと思います。頑張ってください。頑張る。予想4枚。ちなみに iHop ってどういう意味かわかる？知らないです。意味あるんですか？意味あるんです。自分もさっき知ったんだけど。ホイップクリームのホイップみたいな。全然違う。そう、これ、逆で、インターナショナルハウスオブパンケーキスなんだよ。そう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 。表に、そう、看板にも書かれてるよ。あれ、そうなんですか？そうそうそう。自分知らなくて、最近。いや、多分誰も知らない。誰も知らないだよね。っていうパンケーキ屋さんです。はい。僕はどっちかというとパンケーキよりフレンチトーストなんですそうよね。パンケーキと、ワッフルとフレンチトースフレンチトーストあるよね。トは断然。わかるわかるわかる。でもわかる。なんか、でもフレンチトーストやっぱさ、ほら、お金貸さないと買えない。だから、そうそう。だから量を食べるんだったら、圧倒的パンケーキじゃん。そう。だけど、やっぱ、そう、時々、フレンチトーストかワッフルかに行きたいんだよね。なるほど。そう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 。今回はパンケーキ。今回パンケーキ。そう。 5枚目指して。5枚目指して。5枚以上だね。一応、パンケーキだけじゃなくて、朝ごはんも頼んだけど、それはもう、なしで、口休めとしてちょこちょこ食べるくらいで、もう今日はメインはパンケーキ。何枚食べた人がいるのかな、パンケーキ。最高。なんか載ってるんじゃないですか、ウェブサイトとか。ギネス記録。一応 iHop じゃないけど、その大会で食べられたやつは113枚。規格外です。規格外で。ある YouTuber を67枚食べてる。じゃあ、10枚目指して。10枚行ってみたいな。10枚は行ってみたいな。最近どう？最近、仕事いろいろ、朝の仕事と、夜の仕事をちょっとフォーカスして、でも、やっぱ、毎日だときついんで、お店が開いたら、まだ開いてないんで、開いたら週5をそっちにして、お昼の仕事を減らす。なんか働くのが好きなの？いや、好きじゃないですけど、今だったら、なんか働いてた方がいいよねって分かる。自分もでもそのタイプ。そう。僕も結構家でゲームしてるばっかりなので、それだったらなんか、レストランで働くと出会いもあるかな、みたいな。サーバーだったら。確かにね。だってそうなんだよね。人が多いとね、出会いもあるよね。自分はそれがないからな。やっぱ自分から行動しないと出会いがないかなと思って。だから今ちょっとそれだよね、正直、悩みは。なんも、だから出会いの方法を考えなきゃっては思ってるんだけど、どうしようっていう。でもジムとかでなんかいないですか？女性が多い。いや、そういうわけではないけど、基本自分が人見知りなので、誰がゲイなのかがもう分かんないじゃん。まあ。でもなんかジムとか行ったら分かりません？まあなんとなくね。格好とか。そう。だけど、そのタイプの人っていないじゃんっていう。そう。そう、Thank you。来ました。じゃあ、はい。乗りますか？取って。はい、じゃあ、フレンチトースト、美味しそうです。はい、じゃあこれは？で、なんかステーキみたいなのと、マカロニ&チーズと、なんか野菜来ました。美味しそうです。アメリカン。はい、じゃあ自分もパンケーキで、サイコロステーキで、Thank you。なんだ、ハッシュドポテトとスクランブルエッグです。だけど今日の本命は、
パンケーキ。パンケーキ。どのぐらいなんだろうね。手のひらぐらい。自分の手のひらに隠れるぐらいの大きさ。お、これだったら別に5枚ぐらいいけるそうな気がするんだけど。これは2枚今。今2枚。今2枚。あ、じゃあ、ね。いけるんじゃないですか。ね、食べよう。おいしい？みんなが想像してる、うん。そのままの味。いい意味で。いい意味でね。うん、いい意味で。そう、最近やっぱり年も来てるので、カーディオしないとあれかなと思って。普通のかな34、35、終盤か。うん。入ってしまいました。ないよ。また自分38だもん。やばいよね。でも全然見えない。アラサーじゃん。あらフォーだよ。もう自分、それこそ自分が今、その年齢を感じるもん。白髪は入るじゃん。普通に体力の低下とかでも。ここは胃もたれを感じるようになりました。昨日もルームメイトとアポビ行って、なんかシュリンプの揚げたやつとチキンウィングを食べ放題みたいなのがあったんですよ。あ、そんなのだ。それを頼んで食べたんですけど、今日の朝きつかったですよ。思うみたいな。どうですか、パンケーキ。4枚目。もう4枚目。きつい。飽きの方が。めっちゃ飽きる。あと1回だな。あと1皿か。あと1皿はいける。沖縄の人って、最後の一口が食べれないっていう DNA が入ってるって聞いたことあります。そう僕は思い込みかもしれないですけど、僕はそうだったんですよ。なんか最後そうだよね。最後の一口が食べれない。もう最後の一口ぐらいで、食べれよって思うんですけど、食べれよと思う。お腹いっぱいなんですよ。僕、半分なので、それがまあ、そもそも、アプライするかわからないんですけど。いや、入ってるでしょ。だって残してんじゃん。いや、これは僕は耳が好きだ。でも、半分だけとかも、あと友達聞いてるの聞いたことあるんで。聞いたことある。そんなほら、前に話したさ、遠距離の人はどうなったの？は、終わりました。なんで？お互い話し合って、もう分かってるから、どうなるかは。そっか。まあでもまだ、普通に喋りますし、テキストとかもするから、とってもヘルシーなんです。リレーション。じゃあそしたらいい人はいないの？今は、またシングルです。最近はなんかその欲が減ってきた。なんで？なんでだろう。まあ多分一つは、犬。今、ずっと兄弟が見てたんですけど、いろいろあって僕が引き取ることになって、犬でなんか、欲が満たされるっていうかなんか、ハグとかしたりして、寂しさが減ったっていうのもあって、なんかあったら、犬と遊べるし、なんか一人の時間が減ったのは大きい。それでもアプリとかありますけど、やっぱ実際に会うってまでなかなかいかないじゃないですか。何使ってアプリ？今はバンブルとヒンジ。自分ヒンジ始めようかなと思ってるんだよね。僕ヒンジが好きなのは、もし僕が太郎ちゃん嫌いってやっても、太郎ちゃんが好きって言ったら、来るんですよ、ノーティフィケーション。そしたら、この人持ってくれてるんだって思ったら、ライクしちゃう時もあるじゃないですか。だからそれはいいかな。バンブルとか Tinder とか、両方マッチしないと、はいとかも言えないじゃないですか。そういう場面で僕ヒンジはいいかな。そもそももう、最近、使ってないんだよね。アプリ。なんか、もう、いいかなって思った。なんか、いいなって人はいるんだけど、なかなかさ、距離を詰められなくて今、どうしたらいいのかわからないんだよね。昨日も友達と話してたんだけどさ。それはアプリだったそのアプリだって、バンブルまず再開して、しばらく経って、この人前出てきた人だって言って、で、それで、何気なくさ、いいねみたいなの右にスパイクしたら、その人もなんか、自分のこと思ってて、マッチしたみたいな。なんか、久しぶりみたいな、向こうから連絡が来たわけ。
それで、あ、覚えてたんだと思って、それ連絡取り始めてて、で、なんか、その時に言われたのかな、Are you looking for mature love? みたいなこと言われたの。あなたは真剣なんだと思って、で、それで連絡取り始めたのが、だから2月ぐらいかな。で、その後ぐらいにすぐディナーに行ってとかしたんだけど、なんか最近あんまり会えてないんだよね。で、付き合ってはないけど、デートは何回か行ったんです。何回かって本当に数えるぐらい。でも、だから、ちゃんとデートっていうのがそのディナー行ったぐらいで、お友達の家、友達がその旅行行ってるから、そのお家をちょっと見ないといけないってなって、犬がいるから。で、君もおいでよって言われて行ったぐらいなんですと、あとはなんかさ、公園でちょっと散歩して話したぐらい。その3回だ。ちゃんと自分が今覚えてるのは。マーベルの映画作ってたの。あれ見たいんだよねって言ったら、そしたらさ、なんか、イヤースって来たからさ、それはさ、それはどういうのなのってなるじゃん。で、それで様子を見てたわけ。そしたら、なんかさ、最近連絡した案の定さ、なんか友達と見に行ってたごめんみたいな。見たんだよね、ごめんみたいな。じゃあ行こうって言ったってことですか？はっきりとそこで、あなたと行きたいって言えばよかったんだけどね。そうだよね。で、それで、また最近その人はさ、小さいジムを経営してるわけ。で、それで最近その人にその小さいジムでなんかさ、ビーチパーティーするから君もおいでよみたいな感じで呼ばれたんですよ。で、ほんと自分バカだったのがさ、そのイベントが土曜日だったわけ。だけど勘違いして日曜日だと思って日曜日でビーチ行ったらさ、誰もいない。誰もいなかったわけ。だから、もしかしてと思って日曜日、だから確認した土曜日でごめんって言ったから、日曜日だと思ったって言ったらさ、それだからそれ土曜日だよ、母って。気にしてないからって言ってくれたんだけど、じゃあごめんと思って、じゃあ次いつ空いてるって、その時にじゃあなんか、ランチでも行こうって言ったら、で、自分はいつ空いてるからって言って、じゃあこの人この日がちょっと友達が来るから、この人だってできるかもよって言われたわけ。で、その日の前日ぐらいになんか、もしかしたらドタキャンされそうと思って、念のためだから確認したわけ。だから、明日自分たち、行くよねみたいな感じって言ったら、あ、ごめん、だから違う週から友達が来てて、もうそれできないんだって言われたわけ。それっきり。で、それで、なんか自分としてはさ、別にさ、違う州から来てる友達と会う分には全然構わないんだけど、なんで前もって言ってくれなかったんだろうっていう話。で、それで、日曜日、一人で過ごしてたら、なんか、向こうからテキスト来て、今から友達と遊んだ帰りだよ、みたいなテキストが来たわけ。だから、向こうはとりあえず、君を止めてるんだろうなっていうのがあるわけ。で、その間、出会ってから、今まで。テキストは、なんか毎日までではないんだけど、していたことはしていた。なんか最近はなんか週に1回どちらかが送り合うみたいな。これってどうなんだじゃあ質問していいですか？その、友達が旅行に行ってるから家来てって言った時は、何かしましたか？一緒に映画を見て、寝て、終わった。何もしてない。一番初めに会って、実はだから食事行った後に、彼の家に誘われて行ったわけ。その時も、アクションはあったわけ。だけど、ごめんって言って、自分は真剣な出会いをしたいから、ちょっと待ってって言ったわけ。で、その友達の家で自分が遊びに行った時も何もなかった。だから、アプローチの仕方もさ、彼のね、前まで、なんかいやらしいなんかアプローチなの、わかる？なんか、直接は言わないけど、間接的にそういう、ちょっと軽い下ネタみたいな感じで、なんか君に会いたいみたいなこととか、なんかそういう風なアプローチをされると、真剣なのみたいな感じになっちゃうわけ。だけど、別の友達に話したんだけどさ、彼はそういう人なんじゃないそのみたいなアプローチの仕方が。だから、自分はさ、なんか、目標を立ててて、もう2年以内に結婚するってなんだぐらい。まあ38だから。それでも結婚できなかったら、結婚できないとまた諦めようと思ってるわけ。だからそういう目標立てたから自分が逆に焦ってるのかなっていうのもある。なんか真剣すぎるのかなって思って。でも、チェアの世界は、そういう体の関係からっていうのも多いじゃないですか。まあ一回ちょっとやってみて。いやだからそういうことセックスプレートになるの嫌だ。特に真剣だったから。別においくつですか？そのお相手は。一つぐらい下だったんです。でもすごいしっかりした人だよ。だから自分持ってるし、また別でなんかさ、タイルの仕事もしてるし、自分で。
もう直接聞いたらどうですか？リレーションシップ考えてるのって。あとこの時間ももったいなくないですか？そう、そこなんですよ。だからじゃあ、いつまで彼のことを待ってられるかって話になるじゃん。だから次、いろいろその頑張ってそのアクション起こしたりなんなりして、それでも合わなかったら、もう聞いてみたらみたいな。らしいですね。自分だったらですね。僕は結構、すぐやっちゃう。だから、全然やってもよかったんだよね。だから、なんかさ、自分もそういうタイプだった。占いの本で、あんまり軽々しく、そういうのやっちゃいけませんみたいな。いや、それ絶対日本の本でしょ。そういうの。そういうの信じたんですよ。僕は、体の相性も大事と思ってて、でも僕そこまでセックス自体は、別にどうでもいいんですけど、やっぱその、他のカロリングとか、そういうところは大事にしたいので。カトリングはね、もちろん。自分も好きだから、あるけど。僕は早めに分かりたいタイプ、そういうの。だからずっとそのこと考えてるんだよなって思って。でも、太郎さんは、彼のことは結構好き。そこで好きって言えなかったら、僕はもう違うと思います。違う。なんかだから、確信を持ちたいんだけど、だからもう少しなんかいろんなことをしたら、デート行ったりとかっていうのをしたいんだけど、そう。そこまで行ってないから、なんか、すごい人だし、正直、ハズバンドマテリアルだなっていうのを感じるんだけど、ね、もう少しデートしとくかね。映画行ったりとか、優しい人だなって、すごいしっかりしてる人だな、素敵だなって思うけど。僕はでも結構ガツガツ行きタイプなんで、この人がタイプとか好きって思ったら、全然違うから行こうって誘うし、その返事見ながら、興味なかったら返事来なかったりとか、そのはぐらかしたりはよくあることなんで、そしたら仕方ないなっていう感じ。はぐらかすなんか向こうからもそういうアクションはあったんだけど、それこそ例えばそうイベント来ないとか、今度こことか自分のジムでそういうなんか授業があるから海もおいでよって言ってくれるから気はしてるするんだけどみたいな。なんかだからいやもうガンガンいっちゃっていいと思いますけどね。もしそういう相手からもちょくちょく来てるんだったら、僕だったらガツガツいきます。ガツガツじゃあ次テキスト来た時とか自分から送ったとして送ってじゃあ次いつ会えるって聞くべきだと思う。それかなんかイベントを探して、一緒に行かない？それか普通になんかビーチでも行こうよって感じです。でもなんかバンドで会って食事してその後なんか話した時にそう真剣で恋愛だけ探してるんだって聞いたわけ。前回2、3年前に会った時にもそうだって言われたもん。で手つきがかったじゃん。会わなかった期間彼にも彼氏がいたわけよ。話で聞いたら結構真剣だったらしいからだからあながち嘘ではないというか本当にだから真剣な恋愛を探してるんだな感は伝わったんだけどその時はねみたいな。その前は何が原因でなんかだからそれこそだから多分先週そのドタキャンされたことで出したんだけど多分そういうことを前にもその時もされた気がするんだよね。なんか結局会えないじゃんみたいな感じでそうでそれでしかもそういうなんかちょっといやらしいアプローチでされたからこれ真剣じゃないと思ってなんかもう諦めたような気がしたんだよなって思ったんだよみたいな。その人がそういう人だったらそれが分かった時点で別になんかそれなりの対応をするんだけどなんかそこまでいけないからさおかしいんだよね。どんなでも次テキストするときに笑い時って聞いていいと思います。なんかやりたいのかリレーションシップ探してるのかもうそれだけにさじゃあ
もう詰めてさ、自分のことどう思ってるって言ってかもるべきだと言って、そこで、いや、それはちょっと重いんで、そうなんだ。それは重いんで、いや、何求めてるのでいいと思います。フレンシップでいい or fun って聞いて、それから、リレーションシップで言ったら、進めていけばいいと思うし、ファンで、もし太郎さんがファンでいいんだったらやればいいし、友達同士でいいんだったら、別に会いたい時にテキストすればいいと思うし、自分のことどう思うは重いと思います。もうめんどくさい。だから嫌なんだよ。もう本当やだ。めんどくさい。一番めんどくさい。でも友達に言われたのが、もうこれが最後の恋愛と思ったの。それはちょっとtoo much Christian です。いやでももう、ほら、自分はもう次は結婚を見据えてるからさ。だって結婚を見据えて、結婚その後はもう恋愛することないから。まあね。ロックインって感じ。そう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 。でさ、もう、やり方とかもめんどくさいし。何やってるんだろうって思う。あパンケーキ終わりですか ?4 つギブちょっと入れながら考えて。はい。今日何するのこれから。これから、まあ家帰ってちょっとゆっくりして、6時にデートじゃないですけど、コーヒーデート。デートじゃん。デートデートいいじゃないです。なただ、もっと知りたいだけの。どういう人なのどういう人なのいや、普通の、あ、それこそそのなんか、最近出会ったって人パーティーで会った人。いや、まあ、その時会ったのはやっぱりお互いお酒入ってたので、まあちょっとソーバーで会ってみようかなと思って。どういう人なのどういう人なのいや、まあアジア人うんうん。で、ちょっと身長が小さくて、うん。鍛えてるから。あ、いいよね。自分ガッチビ、いいよ、自分ガッチビ好きだよ。僕もちっちゃいのもいけます。うん。可愛いですよ。可愛いよね。ちっちゃくて鍛えてるのがいいんだよね。ね、可愛いよね。まあそれで、はいはい、今日会って、まあどんな感じかな。お口なの僕と同じ1個下 ?33。ああ、いいね。同じ世代ぐらいがいいよね。そうで、行く前に、なんかもう、リレーションシップはルッキングしてないよみたいなことをちらっと言われたので、あ、そうなの見てないんだと思いますけど、まあ、返事とか、行きたいっていう意欲はあったので、まあ、会ってみようかなと思います。ああ、まあね、まあね。なんかルッキングしてないっていうか、なんか、今は、なんか仕事もいっぱいして、旅行もして、自分にフォーカスしたい、みたいなことは言ってたんで、まあまあ、高望みはせず。でもさ、付き合ったからといってさ、それが制限されるってことなくないって自分は思うわけ。別にそれはさ、怒んなきゃ行けばいいじゃんって思うね。でも多分、ただ保険で言ってるんだと思います。まあね、まあね。そんな目で見ないでね。まあ、それはそれでいいんですけど。なんか、話また戻すんだけどさ、あんまり会わない。で、そんなにテキストもしない状況なんだけど、それはそれでさ、自分の時間をさ、大切にしたい人だからさ、逆じゃ楽なんだよね。確かに確かに。いい距離感もないと、ちょっと疲れちゃう。そうそう、疲れる自分の時間欲しいし。One more pancake or not yet? No. Can I get one more pancake, please? One more pancake? Yeah, pancake. だから、でも、そうなんだよな。わからないんだよね。まあでも、相手がいるだけでも、ね。そうなんだから、相手が今どう思ってるかがわからないし、なんだよ。良心的な奥さんになってない。そう、なんかちょっとちっちゃく。これはちゃんとさ、1枚としてカウントできるちょっとして。ちゃんとカウントしてくれるこれ。なので、これを食べたら6枚。頑張れー。見るだけで。
無理かも、もう。あ、でも5枚、じゃあ5枚達成。5枚達成しました。前でも限界です。持ち帰り。持ち帰り。結構話しましたね。取れたかは、それだ。取れたか大丈夫ですか？いけますか？行きましょうか。またね。